影実。やっぱりイプシロンはすごいね。ありがとう。でも本当にすごいのはこんな名曲をたくさん知っているシャドウ様だわ。私はこんな情緒豊かに演奏できないから。ちょっとワンちゃん、終わったですか？本当。デルタはこういう曲を聴くと眠くなっちゃうのです。イプシロンが眠くならない曲を弾いてくれたらデルタも寝ないのです。例えばジャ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 ーンってやつとか。運命ね。あの曲はデルタにガーってくるのです。確かにあれは私たち七影と主様との衝撃的な出会いを感じさせるわね。表現が詩的だね。ありがとうゼータ。あと子犬のワルツも好きなのです。会話に割り込まないで。あの曲を聴くと踊りたくなるのです。ちょっと話を聞き。尻尾が動くのが止まらないのです。イプシロン、バカ犬のデスメタルって曲作って。メス猫喧嘩売ってるですか？別に。ゼータは猫の曲がないから嫉妬してるんです。嫉妬は醜いのです。別に嫉妬なんかしてないから。猫の曲ならあるわよ。ゼータ嬉しそうなのです。そんなことは。でどんな曲？ね、楽しい曲なのです。確かにリズミカルで頭に残る。こんな感じかしら。いいね。でこの曲の名前は？なんだっけ。ん？ちょっとド忘れしちゃったかな。イプシロンはド忘れとかしないだろう。これは嘘をついている味なのです。どうして教えてくれないの？だってこの曲の名前って。名前って？猫踏んじゃっただもん。ああ、でもちょっとわかるかも。